クーさんです。今日はね、環境に優しい蜜蝋でできたエコラップを作りたいと思います。一回作ったことあんねんけど、その時は蜜蝋だけやってん。今回はもうちょっと粘着力をつけたいと思って、松ヤニをプラスしたバージョンでやってみたいと思います。家にあったね、むっちゃ和風柄、もう使い道困っとってんけど、捨てられもせえへんし、ちょっとエコラップに変身させたいと思います。大きさはね、私は20センチの正方形で型紙作って、まあ、友達にあげようと思ったんで、まあ、揃えて作ってますが、まあ、自由でいいと思います。まあ、どんぶり鉢にかぶせれるぐらいかなと考えました。で、蜜蝋もね、小売店で買うとちょっぴりしか入ってなくて1000円ぐらいすんねんけど、まあ思い切ってネットでごっつり買いました。蜜蝋が 35g で、松ヤニが 10g でね、オイルは何でもいいみたいです。私は家にあったオリーブオイルを使いました。大さじ1いうことです。まあもう使わんようになった小鍋とかにね、私は100均で買ってんけど、蜜蝋と松ヤニとそれからオイルを入れて湯煎にかけます。これがね、結構めんどくさかった。ちょっとおすすめできへんかな。普通の蜜蝋だけでやるやり方は、もう本当に布にそのまま蜜蝋を乗せて、でオイル垂らして、でアイロンかけるっていう簡単なんやってんけど、今回のね、ちょっとレシピをネットで見てんけど、ちょっと松ヤニが溶けにくいせいもあるんですけど、すごくちょっと時間もかかるし、こうやってね、カセットコンロ出して湯煎してとか、まあ、小道具もね、こうやってハケとか鍋とかそれ専用でと思うと、やっぱちょっと蜜蝋だけでやるやり方の方がカジュアルで気軽にできていいかなと思うけど、今回ちょっとねやってみました。アイロン台に、まあ、汚れないように新聞とか引いて、であとクッキングシートをね、この紙の大きさ、布の大きさに合わせて、はい、でハケでね、これを塗っていきます。でね、松ヤニの融点が高いのかな、すぐにね冷えちゃうのよ。で、しょっちゅうこう湯煎をせなあかんからね、もう邪魔くさい。このズボラな私にはね、ちょっとこの松ヤニの扱いが難しいかなと思って、まあ直接布に蜜蝋ばらして、砕いた松ヤニばらして、で油垂らして、これでもいけるんちゃうかなと思うので、次回はね、そのやり方も試してみたいと思います。松ヤニが残ってるので。で、蜜蝋を垂らしたらね、またクッキングシートを乗せてアイロンをかけるだけ。アイロンで溶かして全体的になじませます。まあ、また残ったのを裏返してね、2枚重ねでやったんで、また塗ってアイロンかけるという繰り返しで、なんか塗ったところはね、馴染んだところは色が変わるので、何回も確認しながら、足らないところにまた塗ってったり、まあ、蜜蝋だけをちょっと足したりとかしてね、こう垂らしてアイロンかける、垂らしてアイロンかけるっていうのの繰り返しです。蜜蝋だけのラップと松ヤニプラスした分は、やっぱね、粘着力というか、こう形を作りやすいのは松ヤニを使った方かなとも思うねんけど、蜜蝋だけでもね、なんか自然な感じで、私はなんか使ってみた感じ、蜜蝋だけの方が好きかな。匂いとかもちょっと松ヤニの方は松ヤニっぽい感じの匂いがしてました。で、ちょっとごわっとした感じやしね。なので、もうめんどくさいし、多分もうこのやり方は二度とせえへんと思います。そして乾かすとこんな感じでね、パリッとなります。すぐ乾く、本当に。乾いたら、端っこの汚いところを切っていきたいと思います。ピンキングバサミでチョキチョキやります。で、この時にね、ちっちゃいバージョンがいいんやったら1/4にしたりとか、まあ丸く切ったりとか、
好きなようにあったらいいと思う。最初からこうその形にしてやると蜜ろうがあまり使わんで済むかなと思うんだけど、まあ、この硬くなった状態で切る方が私は切りやすいので、もう乾いてから切っております。環境にも優しくてね、エコな蜜ろうラップ、汚れたらね水洗いして干して使えます。で、油汚れなんかついたら中性洗剤で軽く洗ってまたきれいに水洗いして干して使えて、約1年使えるらしいですよ。で、布はね、やっぱりこう綿100がいいようです。こう手のぬくもりでね、こう形を作っていくんやけど、この瞬間がね、私好き。なんかこうしんなりとぬくもりを感じた蜜ろうがこう形になって、で簡単にこういうほこりよけとかね、このまま冷蔵庫入れたりとかで、ラップ代わりに使える。ただ残念なことにね、レンジとかお湯とかやっぱ暑さに弱いので、熱に弱いので、そういうのは使われへんねんな。だからこうおかずとかね、残ったやつを冷蔵庫に入れるとかに私は使っております。あとここにお菓子入れて包んでとかね、あと野菜の残りなんかを包んでそのまま冷蔵庫に入れております。割とね、だからラップをそういう無駄に使わんようになったという点では良かったかなと思う。レンジとかにね、使うだけのラップ仕様に今はなっております。でもちょっと勝手にエコラップ普及委員会代表いうことでね、お友達に配りまくって啓発しております。で、この歯切れはね、なんかすごい燃えやすいみたいなんで、ちょっとキャンプの時のバーベキューの時のね、火種とかにも使えるらしいんで、捨てるとこなしの蜜ろうでございました。ではまたねー。